今回は2020年5月にリリースされたガンファイアリボーンについて、ゲームの特徴、個人的に良かった点、おすすめできるユーザーについて喋っていこうと思います。このゲームは Steam ストアページの説明によると FPS、ローグライク、RPG 要素を持ったゲームだそうです。基本的にはダンジョンに潜って様々なアイテムを入手したり、キャラクターを成長させていきます。これらを実際のゲーム画面をお見せしながら説明していきます。このゲームは早期アクセスのため、3人のキャラクターが現在実装されていますが、最初はこの猫のキャラクターしか使用できません。それでは、このキャラクターを使ってダンジョンへ潜っていきます。ダンジョンの中は FPS 視点で行動します。キャラクターは最初、1つの銃とグレネード、1つのスキルを持っています。キャラクターにはシールドゲージと体力ゲージがあります。シールドゲージは敵からダメージを受けるとまず減らされるゲージで、このゲージがある限り体力はなくなりません。時間経過で回復します。シールドゲージが0の状態でダメージを受けると体力ゲージが減ります。この体力ゲージが0になるとゲームオーバーになります。ダンジョンの中は通路と部屋がつながっているような形となっていて、敵が出現して襲ってきます。自分の武器やスキルを駆使して敵を倒していきます。FPS 要素があるのでヘッドショットをするとダメージも増加するようです。敵を倒すとお金や弾薬、新しい銃を落としたりします。プレイヤーは初期で持っている武器プラス2種類所持できるので、強い武器を選別する必要があります。この銃もいわゆるランダムな効果が付与されているので、自分の扱いやすい武器に乗り換えながらプレイしていくのがいいですね。宝箱もランダムに設置されており、宝箱から聖杯やオカルトスクロールというものを入手できます。聖杯はいわゆる成長要素でプレイヤーのスキルの効果を引き上げることができます。オカルトスクロールはいわゆるパッシブ効果を持つアイテムで、こちらはさらに広い範囲の銃の効果やプレイヤーの効果上昇が得られます。こちらはたくさん集めておきたいですね。ダンジョンを進んでいくとだんだん強い敵が出てくるので攻撃が苛烈になります。あえなくゲームオーバーになってしまうと復活するか諦めるかを選ぶことになります。この時ソウルエッセンスというものを使うことで復活することができます。このソウルエッセンスは敵を倒すと入手できるのですが、実は復活するための材料だけではなく、後で重要な要素にも使用します。それはキャラクターの永久的な成長要素です。ダンジョンで死んで帰ってきた時、このソウルエッセンスを使用してキャラクターの能力を成長させることができます。体力やシールド、弾薬所持数やスキルの成長から銃の入手確率の上昇など、いろいろな要素が揃っています。これはプレイヤーに永久に適用されますから、ゲームオーバーになっても復活せずに成長にソウルエッセンスを使うのも手ですね。個人的に良かった点について2つ説明します。1つ目は、ローグライクゲームでありながら高級的な成長要素がある点です。ローグライクゲームといえば、風来の試練やトルネコシリーズのようなダンジョンに潜ってゲームオーバーになったらアイテムもレベルもゼロになるというシステムをイメージされる方が多いと思います。少なくとも私はその一人です。このゲームも同様にゲームオーバーになれば全てを失います。しかし唯一ソウルエッセンスだけは持ち帰ることができ、自分の成長に使うことができます。死ぬと喪失感が大きいローグライクのゲームの中ではリプレイ性が高めじゃないかなと思います。しかも死ぬことによってプレイヤーの成長機会が得られるので、失敗しても成長ができるというのは非常に面白い点だと感じました。2点目は多様な銃と属性効果によるビルドです。ダンジョンに潜っていくと様々な銃が手に入ります。この銃はショットガンのようだったり、スナイパーライフルのようだったりしますし、出てくる弾が電撃弾だったりします。この多種多様な銃をどのように使いこなすかを考えるのがやっぱり楽しいですね。そこに関わってくるのはプレイヤースキルも含めた属性効果です。属性は火炎、電撃、腐食という3種類の属性が存在しています。これらは継続ダメージを与えるものだったり、移動速度を低下させるなどの状態異常を持ちます。しかしそれだけではなく、この2種類の属性を短時間で与えることができれば、フュージョン属性といって、より強い属性ダメージを与えることができるのです。ダンジョンに潜るたびに使用するものが変わる銃と、普段使用するプレイヤースキルと合わせて、どのような属性効果を持ったビルドを組み立てるのかを考えるのが楽しいですね。最後にまとめとして、おすすめ対象ユーザーについて2点説明します。
1つ目、このゲームは FPS が好きだけど PVP はあまり好きじゃない人におすすめです。ソロで FPS ができるゲームというと分かりやすいでしょうか。FPS というとどうしても PVP がフォーカスされがちですが、これは基本的にソロでプレイできますし、マッチング機能を使って複数人とダンジョンに潜ることもできるそうです。私はやってないんですけどね。DLC にはぜひ友人が欲しいところです。2つ目、このゲームはローグライクだけどある程度成長要素が欲しい人におすすめです。ローグライクは毎プレイ新鮮な気持ちでプレイできますが、その分ゲームオーバーの時の喪失感が大きいです。これは成長したものが引き継がれないためですね。このゲームはソウルエッセンスが十分な量あれば、プレイヤーのステータス向上が実施できるので、喪失感はありつつも次への成長へつなげることができます。この部分はローグライクの少し辛いところが緩和できているので、リプレイ性が高いです。ここまでご視聴いただきありがとうございました。本チャンネルではゲーム紹介という形で、個人的に面白かったゲームの感想、レビューなどを不定期ですが動画を上げていきます。何か面白いゲームないかなと探している方や、私の上げているゲームの趣味が合う方がいらっしゃいましたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。また、ブログもやっておりますので、ご興味のある方は概要欄に貼っております URL をチェックしていただければと思います。それではまた次のゲームで。